めっちゃ荒れてますね。雪も降ってるしね。すごい。今日はでもその中こいつで行きます。まあ、100% 釣れへんけど。ちょっとね、もうヘビキャロやっても釣れへんから、これで行きましょう。絶対釣れへんよ。寒いわ、雪降ってるし。ヘビキャロやっても釣れへんねんからね。まあ結果今何やっても釣れんよ。ほんまに。ということでね、どうせならチャレンジ。チャレンジ。ウィードゴム。ちょっと場所変えよう。あっち行こうかな。めっちゃ荒れてるしね。雪降ってるしね。寒い。ほんま寒い。今日は釣り来る人いいのかなと思ったけど、2人ぐらいいましたけど。まあ、ずっと釣れてへんからね、ほんま、なんか釣りたいですけど、ずっとヘビキャラやっても釣れへんし、何やっても釣れへんし、これやっても釣れるかどうかわからんすけど、ちょっとね、気分転換も兼ねて、やりたいなと思って、これで来ました。ここら辺で行きましょうか。よいしょ。ちびたれる。これ投げてんの？いや、無理やろな。だっていそうじゃないもん、こんなん。テレビでもみんな帰ってったし。もう手が死んでる。カチコチ。ああ、やばい。ある意味、肺状態とかね。こいつらが波に流されてるしな。どうしよう。ほんま無理やろ。次。スリークマ駅。こっちかな。スリークマ駅。メートルかな。115。こいつね。こいつ行きますわ。飛ばねえな。いや、きつい。おー。近いし、寒いし、何きついし。やっば。マジやば。ちょっと
防波堤付近行こうかな。本当はもうちょっとね、場所とか絞らなあかんのかもしれんすけど、行けるとこが今ここしかなくてね、時間的にもね。まあ、超ゆっくり巻きで、なんとかなげようかな。おらんやろうかな、バス。もう何していいかわからんくなってますよ。ここ、京都車両。引っかかるところもあるから気をつけて。水深が多分5、60。あって70、70センチぐらい。1メートルあるかな。これ絶対無謀なチャレンジやね。だって何していいか分からんもん。いや、無理なのね、僕分かってるんですけど、もうちょっとやります。ダメよ。下手なりに考えてやるしかない。ただ無理じゃない、ほんまに。いやいやいや、寒いわ。なんかね、止める、これもやっぱ止める時間が必要みたいですね。普通のヘビとか、ヘビキャバとかと同じように。あー、寒い。マジで寒い。あ、無理かもしれん。今日限界かもしれない。あ、寒いよ。もうちょっとだけ。もうちょっとだけやって。ラスト2投。もう耐えられません。私に耐えられません。雪は降るし、風はきついし、手は凍る。無理無理無理。こっから、あそこ、こっちに向けて、ラスト1個投げて終了。飛ばんわ。痛い痛い痛い。手が痛い。
はね、釣りする天気じゃねえっす。俺もね、無理かなと思いながらも来てるんですけど、まあヘビキャロとかね、釣ったことないやつでもっと頑張りたいんですけどね、いかんせん釣れへんから、こういうね、ちょっとビッグベイトとか、これから投げていこうかなと思ってます。まあね、ヘビキャロも使いつつ、こういうビッグベイトも使いつつで、頑張ろうかな。今年はね、どうにか大きいの釣りたいんでね、今日はこれで帰りますけど、またリベンジします。お疲れ様です。